マグナのパイロットだったアムロね。アムロレイ、伝説のユダイク。僕はサイドフレームに残ったアムロの記憶。君たちが残ったオリジナル AI だ。アムロレイはアクセスショックの日、地球を救おうとし、あのシャアーズナムと一緒に消息不明にあった。